よっしゃ。さあ、前半2点のビハインドを背負ったライボーイレブン、反撃ののろしは上がるのか。トースだ、スプーダッシュ。見ろエンド、これが俺たちの真の力だ。レボリューション。友情の究極奥義、エボリューション V。 ダーベンベランの必殺シュートだ。おい、あ、無限ザハンド。なんてパワーだ。追加点を阻止した。あいつらこんなすごいシュート。大丈夫か。ちょっとしびれただけです。そうか、ゴールは頼んだぞ。はい。恐るべきダークエンペラーズのパワーとスピードに圧倒されているライモンイレブン。苦しい試合が続いている。攻めても止められてしまう。完全にこっちの動きを読まれてますね。遠藤くんたちとずっと一緒にサッカーやってきたんだもの。みんなの癖や弱点を知り尽くしてるのは当然よね。ほんならどうすんの。なんとかせな。それを逆手に取ればいい。監督、お前たちが動けばあいつらも動く。それを繰り返すんだ。切り札は津波だ。え、俺？ああ、お前のことはあいつらも読み切れないだろう。そりゃそうだ。誰も俺のこと知らねえからな。あいつらを動かせば必ずどこかにスペースが空く。そこが狙いだ。フィールドに波のようなリズムを作り出すんだ。波のリズムか、面白え。波が引いた時がチャンスってわけだ。任せろ、俺に乗れねえ波はねえ。よし、みんな何としても勝つぞ。エイリア席の力なんかいらないってことを見せるんだ。さあ、私のソルジャーたちよ、お前たちの力を見せつけて勝利するのです。はっ。後半に入ってライモン陣内でのプレーが多くなっている。どうした、攻めることもできないのか。行かせるもんか。絶対に通さない。この試合絶対に勝ってみせる。邪魔だ。エンド、エンド。キャプテン。大丈夫だ。てめえ、何すんだ。お前ら仲間だったんじゃねえのかよ。エンドをボールで吹っ飛ばして何とも思わねえのか。そんなにエリア席が大事なのか。お前に何がわかる。いや、僕たちだからこそわかる。何、俺このチームが好きだ。そして心からサッカーを愛するエンドが好きだ。あんたたちと同じなんだ。同じ。キャプテンたちに出会えたから今の僕があるんだ。なんだ。パーフェクトタワー。
吹雪が拾った！シュートチャンス！ウルフレジェンド！決まった！ウルフレジェンド炸裂！よし！ナナト！やった！一点返しました！みんな、その調子よ！吹雪とゴエンジがゴールを狙う！何をしているのです？何のためにエリア先の力を与えてやったと思っているのですか？もっともっとお前たちの能力を見せつけてやりなさい！そうだ、俺たちの力はこんなものじゃない。分身ディフェンス！俺たちは最強の力を手に入れたんだ。見せてやる、最強の必殺シュート、ソミョカマックス。ああ無駄だ。ゴール！ダークフェニックスが無限ザハンドを打ち砕いた！ダークエンペラーズ勝ち越し！どうだエンド、俺たちは誰にも負けない。ダークエンペラーズの反撃が始まった！トリプルブースト！以上の得点を許すな！守り抜くんだ！おお！レイモン、ここは体を張って防いだ！しかし、これはかなりのダメージを受けたぞ！キド、トモ！大丈夫だ、心配すんなって。お兄ちゃん、レボリューション V！俺たちなら大丈夫だ！来るな！ダーリン…ダークエンペラーズの猛攻が続いている！ライモン、防戦一方だ！エボリューション！グイ！エンドさん！もう邪魔する者はいない！ダークフェニックス！決めさせるもんか！無限ザ・ハンド！見せてみろ。また戦えます。お前立ち向かいが負傷か？これはライモンイレブン絶体絶命だ！
どうするエンド、まだ続けるのか。何、見ろあの無様な姿、もう諦めろ。いや、諦めない、諦めないぞ。ゴールは俺が守る。往生際が悪いですね。もう一点も入れさせない。何があっても。遠藤がゴールキーパーに入った。しかしライモンイレブンはみんなボロボロだ。試合はどうなってしまうのか。遠藤さん、さあダークエンペラーズのスローイングから試合再開だ。勝負したかったんだ、キーパーのお前と。望むところだ。行くぞ。俺の勝ちだ。まだだ。諦めない。終わってねえ、まだ終わってねえぞ。それがエンド。カゼモル、お前どうしてエイリア席なんかに。俺は強くなりたかった、お前のように。もっともっと特訓して強くなれば絶対勝てる。絶対勝てるからさ。俺が風丸を追い詰めていたんだ。エイリア学園と戦うことに必死になって強くならなきゃいけないって。それが風丸をエイリア席の力に頼らせてたんだ。お前のすべてを受け止める。ゴッドハンド。何？ゴッドハンド？風丸、思い出してくれ。黙れ！トリプルブースト！ゴッドハンド！ドア！思い出してくれ！みんな！俺たちのサッカーを思い出せ！勝負はついたな。エンド、ついに、ついにエンドも限界。ライモン、このまま終わってしまうのか。みんな立ちなさい、立ち上がって。ライモン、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 ライモン。なんだこれは。うるさい、黙れ黙れ。ライモン、ライモン、ライモン。エンド！エンド！キャプテン！
遠藤さん。また終わってねえぞ。ここまでだ。観念するんだな。エンド。エンド。風丸、ソメオか。エンド。お前たち。エンド。キャプテン。シシト、クリマツ。勝利！マックス！ハンダ！影の！聞いたよ。お前のゴッドハンド。みんな、思い出したんだな！やったー！やったぞー！は？よかったっす！めでたしめでたしですね！ほんまにめでたしや！やっと取り戻せたわね。本当のサッカーを。うわい！よーし、試合を続けるぞ！桜が咲く頃も雪降る寒い日も思えばいつだって一緒だったような約束しよう。行くぞ！よし、来い！へっ！いいシュートだ、風丸！もしも仲間がすげえ遠くに一番見えない。よし、エンドを胴上げだ！ね、なんで？ちょっと！これは俺だ！あんな少年たちがいるから、この国もまだまだ捨てたもんじゃない。特にあの遠藤を守るという子は、彼によって皆が変わっていきました。あの子ならいつかこの世界さえ変えてくれるかもしれません。まったく、彼は一体何者なんだ。決まってるでしょう。世界一、いや宇宙一のサッカーバカだ。彼にとって最高の褒め言葉だな。